はい、こちらはですね、豊田市の稲部地区にあります紅葉名所の大井平公園です。11月になると山が赤や黄色に染まってきて、で山の緑ととても美しいコントラストを奏でます。この吊り橋では川と紅葉の美しいコラボレーションを楽しめますよ。こちらの立派な吊り橋も、皆さん写真を撮ったりして楽しんでいます。もみじ祭りの会場に一番近い駐車場はこちらです。で、もみじ祭りの期間中はですね、この駐車場が有料になってまして、車は500円、あとバイクは300円、今年から有料になってしまったようです。この瞬間を楽しむには日没前に来ることをお勧めします。夜のライトアップ存分に楽しんでください。美しい紅葉のライトアップと吊り橋は一見の価値ありです。